こんにちは、いなこです。今回はお掃除動画です。我が家の掃除ルーティーンの様子を撮っていきたいと思います。今回はイーディーさんから新しいロボット床掃除のイーディーモップステーションをお借りしたので、そちらも使ってお掃除していきたいと思います。こちらはロボット掃除機の役割をしてくれるだけでなく、モップモードで床の水拭きをしてくれて、モップの洗浄、すすぎ、乾燥も自動でやってくれるというお掃除ロボットです。まずは掃除機がけをしながらお部屋のマッピングをしてもらいます。ちなみにアプリを使うことでスマホで操作することもできます。イーディーモップステーションに床の掃除機がけをしてもらっている間に、私は他の掃除をします。まずはハンディーモップを使って、リビングの家具の上のホコリを取っていきます。ホコリはなるべく溜め込まずにちょこちょこ取り除いておくと、1階のお掃除が楽になるなと思います。次はキッチンの水拭きをしていきます。カウンターを、布巾で拭いていきます。電気圧力鍋とか炊飯器とかいろんな家電が置いてあるんですが、ずらしつつ下を拭いていきます。はい、そうしてる間にも ED モップステーションが床の掃除をしてくれています。やっぱり汚れやすいキッチン周りも油とかホコリとかがこびりつく前にちょこちょこ水拭きしていた方が、掃除が楽になるなと思います。オーブントースターの中もパンくずとかで汚れやすいので、洗って拭いていきます。オーブンレンジの中はアルカリ電解水を軽く振って水拭きしていくと汚れがスルッと落ちてくれるなと思います。ガス周りのものをしまえるものはしまって、拭いていこうと思います。壁もアルカリ電解水をつけた布巾で、拭いていきます。ガスコンロも、汚れがひどい時は泡でね洗ったりもするんですが、汚れがひどくなる前にこんな感じで拭いておくと楽かなと思います。ひたすら拭いていきます。で、下のね扉の収納の部分も意外と結構汚れやすいので、ここもアルカリ電解水とか振りかけて拭いていきます。食洗機とか冷蔵庫の扉も結構汚れやすいので、拭いていきます。はい、こんな感じでお掃除ロボットが自分でステーションに戻ってくれます。イーディーモップステーションが部屋をマッピングしつつ、リビング、キッチン、洗面台、廊下のホコリやチリを集めてくれました。結構ホコリとかチリくずがいっぱい取れてましたね。一回ゴミ箱に捨てます。次は床の水拭きをしてもらいます。タンクに水を入れてモップを取り付けていきます。セルフクリーニングステーションにも綺麗な水を入れておきます。左側は自動で洗浄した後の汚れた水が入る排水バケツです。ではモップをつけたので水拭きスタートしていきます。ちなみに部屋のマッピングが必要なのは最初だけで、あとは掃除機機能の吸引と水拭きを同時にやってくれます。
イーディモップステーションが床の水拭きをしてくれている間に、私はまた別の場所を掃除していきます。まずトイレを使い捨てのお掃除シートでひたすら拭いていきます。イーディモップステーションは水拭き中モップが汚れたら自動でセルフクリーニングステーションに戻っていきます。自分を頻繁に洗浄してから水拭きを再開するので、常に綺麗なモップで水拭きをしてくれます。これ本当にすごいいい機能ですよね。はい、私はお風呂掃除に取り掛かっていきます。まずは漂白剤をカビ菌がいそうなところに振りかけて、少し置いておきます。はい、で漂白剤を浸透させている間に洗面台のお掃除もしていきます。はい、まあ、適当に中性洗剤をつけて、スポンジで洗面台全体をこすって泡を流していきます。排水口の網の部分にも洗剤をつけて、使い古しの歯ブラシを使って、磨いてお掃除していきます。で泡を流して、タオルで水分を取っていきます。同時進行でお掃除ロボットもお掃除してくれてます。はい、これは早送りなんですが、こんな感じで隅から隅までしっかり水拭きしてくれています。はい、お風呂の漂白剤をしっかり水で洗い流していきます。はい、漂白剤をしっかり流した後にお風呂用の中性洗剤を使って、床とかお風呂とか蛇口周りを洗っていきます。排水口に溜まったゴミとかもね、取り除いていきます。で、滑らないようにしっかりね、泡は流していきます。このお掃除ロボットは頑固な汚れもしっかり拭き取ることができるように、1キロの力を加えて水拭きしてくれるそうです。先ほど部屋をマッピングしたので、スムーズに床の水拭きをしてくれてます。ちょっとどれぐらい綺麗に掃除できているか見たいので、床にソースをこぼしてみます。モップがしっかり汚れを拭き取ってくれました。すごいですね。結構1回で落ちましたね。はい、お掃除が終わったら自動で自分でクリーニングステーションに戻って自分自身を充電してくれます。はい、私が他の場所を掃除している間に ED モップステーションが自動で床をピカピカにしてくれました。いつもの掃除がかなり楽になります。排水タンクを見てみるとすごい汚れです。これだけしっかり床の汚れを取り除いてくれたということですね。すごいですね。掃除後はモップを自動乾燥する機能もついているので、モップから嫌な生乾き臭はありません。日本語対応の専用アプリでいつでもどこからでも ED モップステーションを操作することができて、掃除中の状態をリアルタイムで確認することもできます。洗浄用水の交換、追加時期のお知らせも届いて、吸引力の調整や水拭きの水量調整、掃除してほしくないエリアの設定もアプリでできます。さらにスマートスピーカーなどと連携させると、ED モップステーションを音声で操作することも可能だそうです。すごいですね。ロボット掃除機のおかげでいつもより早くお掃除を終えることができました。楽に部屋がきれいになるって気持ちいいですね。
機械に任せられる家事はなるべく機械にやってもらいたいと思っている方には最高のお掃除ロボットなんじゃないでしょうか。今回は我が家のお掃除ルーティンと ED モップステーションを使ってみる動画でした。ご視聴ありがとうございました。